ようこそ小無双部屋へ。今日は1月2日。このシリーズも8回目となりました。これまで小無双はもともとは小無双、小無を背負っていた小無双だったという話をいたしました。戦国時代、浪人がたくさん出まして、その浪人たちが食うに困って、尺八を吹いて門付けして歩いた。小無双は浪人の仮の姿だったとお話ししてまいりました。その小無双に影響を与えたのがあの一休さんだと私は思うのであります。あの一休さんといえば正月にこんな話がありましたね。正月皆さんがめでたいめでたいと祝っている時に、なんと一休さん骸骨を振りかざして何と言ったんでしょう。はい、そうです。門松やメイドの旅の一里塚、めでたくもありめでたくもなし、皆様ご用心ご用心。すると町の人は、よしてくださいよ一休さん、縁起でもない正月早々。ちゅうと一休は、何これが目に入らぬか、骸骨は目が出てるからあめでたいではないか。はね、目が出ているからめでたい。一休さんのシャレ、それでこれシャレ神戸って言うんですね。いやいや、その一休さんはですね、身を骨になってしまえば男か女かもわからんではないか、やんごとなき姫君か遊女かもわからん。この薄皮一枚で、おお、やれ美しい、やれ美なんだの、んとかですね、みんな差別をしてる。こんなことはおかしいよ、はははと笑ったんであります。このことが実は小無双の一つの競技にもなっております。小無双は比較をしない、みんなそれぞれ自分の小無双のパターンを持っておりまして、尺八もですね、小無双の大会行きますと、ある方はもちろん尺八始めたばっかりであまり上手な方でない方もおられます。でもだからといって誰も笑わない。小無双に出た時に私の門人がまだ習いたてですから、それでもですね、お布施が入るんですよ。道行く人が、頑張ってくださいねって言ってくるんです。私は得意になって、一生懸命吹いても全然入らない。どうです?尺八の上手下手は関係ないんですね。これも一休さんの学びかなと私は思うんであります。今日はここまで。